どうしても流石が5個や10個溜まったら単発引いてしまいます。いつもありがとうございます。オツボンバー徳島のパンドキンです。本日もドッカンバトルやっていくんですけども、あのね、悟空よりねアボンドレズンくださいで、今回の動画ですね、ちょっとフレンドさんにこの孫悟空お借りして遊ぼうじゃないかって話です。はい、で、超逸を見たいわけですよ。この10倍海洋圏敵全体攻撃をまあ見たいわけです。二突です。これ二突すげえな、誰だろうって見たらジュンさんやったもうジュンさん安定やな元気してますかジュンさん。なのでこれ敵数多いところ行きたいわけですよ。なのでもうここのステージしかないとね。劇場版ヒーロー敵数多いところ、もうここよ。クーラー復活で劇場版ヒーロー編成で挑もうかな思いますんで、ぜひ最後までご視聴の方よろしくお願いいたします。で、モナカズゾーンとかもええかなと思って、あえてモナカ持っていきます。で、クリリアンと総合反少年期、これ通常会社3キャラなんですけど、そうですね、なんか久しぶりにちょっと引っ張り出しては使おうかなという感じで、あとはもう安定のピッコロで、腕コロで、俺コロで、壁役のゴッド悟空で、私の方のリーダー奮起悟空ベジね。で、行きましょう。いや、ちょっと見させていただきましょう。ジュンさんの孫悟空やいかに。ね。さあ、2ターン目ということで。まあ、それはそれは知らないですね。そうなん。ちょっと最初にズドンぶちかましかったような。まあまあ、ええか。ちょっと長いな。これ10戦あります。おそらく長い動画になるかわかんない。ただ、私はもういつもながらもう飛ばす。まあ、そんな感じでございます。はい、もう飛ばすんです。もう、もうそろそろ長えな、やべえなってなってきたらもう飛ばす癖がありますんで、うん、そこいらはもう皆さんご存知でしょう、もう。私の動画を毎回見てくれている方はもう知ってるでしょ。ね。10分以内に抑えたい。特殊なパンプキンです。どうぞよろしくお願いします。歌丸師匠みたいな、決まり文句でしたね。一度でいいから、違う。一度でいいから見てみたい。嫁がへそくり隠すとこだったっけ10分以内に収めたい。どうも徳島のパンプキンです。パッパラパレテテテテ。最近笑点見てない。もう笑点メンバーが分からん。もうガラッて変わったんちゃいますの。私笑点メンバー知ってるのはその歌丸さんで、円楽さんちゃうな、あの司会者、馬面のあれ誰やったっけ誰やった馬面言ってるけど。ちょっと敵数多い時にズドンかましたね。畜生め、ど畜生やな、ほんま。最近馬面、円楽さん、円楽さんや、そう、円楽さん、うん、親子のお父さんの方、うん、違う、これもあれや、もっとズドンもう敵、あれや、ワンパンさせたいんや。さあ、これ2戦目ですね。2戦目です。ああ、これちょっと、ご飯少年期とか、クリリンとかめっちゃ久しぶりやわ。でもほら、ちょっと見ていこう。なあ。でも、なんか、流れ悪いな。ところ。流れ悪ない。流れめっちゃ悪いやん。まあ、ええけど、別に。こいつらで落とさんしな。5体に。いや、追撃来てくれたら行っちゃええんやけど。もうそういう時に限って追撃けえへんからな。このターンで落として、悟空、せっかくジュンさんの二突借りてるのまたジュンさん怒られるよ。ちゃんと使えよって。怒られますから。そう、追撃かまして。どんどん追撃かまして、このターンし、ちょっと終わらそう。マジで。ちょっとちゃんと使ったぜってところ見せましょう。ね。それ見れたらもうええねん。もうそれでええん、俺は。うん。気分爽快になりたいわけ。あ、いや、最高じゃんね、腕ころ。やるな。やるとは聞いてたぜ。さあ、ズドンのかまそう。これ今2戦目やな。うん。もう、あれだわ。こういう長い戦いなんか1戦目、2戦目とか、もう322万。カウンターみたいなちょっと表示、つけてくれてもいいと思ってる、俺は。よし、いいね。最高、行こう。ぶちかまそう。さあ、ぶちかまそうぜ。行こうぜ。ぶちかまそうぜ。さあ、これ気分爽快になろう、ほんで。ねえ。あ、ええやん。
何がええんか分からんけど。で、どんだけ出とん、あたくち。うわい、すごない？ 89 万のディフェンス10万、最高ねえや。最高でよねえや。あ、これどうしよう、ピッコロに行くか、もう別に倒すからもうええわ。ちょっとピッコロも話そう。うん、ピッコロのズドンも久しぶりみたい。さあ、いけ、悟空。あ、結構食らってんで。あ、ウィスカットたほうがよかったん、これ。あ、結構食らってんで。おいおい、やりらしい。ごめんよ。いやー、これ、絶対怒られる。絶対、ちょっと、フレンドさんよかった。これ誰だろう。ちょっとごめんなさい。これ見てね、無凸の方。いやー、ありがとうございます。これ。あー、めっちゃ食らうやん。やべ、150リーダーは、ちょっときついんかな。まあまあ、いいでしょう。ちょっとまあ、ちょっと、気分爽快見せてくれ。あー、先手はちょっときついんだな。お、943万。うわ、二突の見たかった。必殺2回来たらあかんやろ。はい、最高。おい。あー、いいね。これ、展開値でちょっと使うべきのね。べきとね、言ってるけど。うん。もう、ええか。じゃあ、もう一回見よう。もう一回。うん。大丈夫。次はね、ちゃんと追いつかうからね。うん。ほなね。で、こういきましょうか。で、ゴッドバインドはね、もう、ダメージ軽減がいける。大丈夫。うん。任しとけ。ちょっとタバコ吸うわ。いや。二突の見たかったら、ちくっしょ。ま、空気読めよ、メタルクーラーよ。こっちが助けてよ、言いたいわ。まあまあ、ここいらんも安定ですよ。うん、ここいらん安定。ちょっと次のターンをいつ使って、もう一回見て、あ、しようか。いや、もうええか。もう、なんか、やられるまで行こうか。なんか、うん。いや、ちょっと先手あかんのかな、ちょっと弱いのかな。やっぱりガードかさ、ダメージ経験つけてほしかったね。うん。ちゃんと追いつかうかな。追いつかう。じゃあ、わかった。次のターンでちょっとモナカ使ってみようや。な、モナカ使ってみよう。うん。おい、72万。いいね。最高。最高なんか、これは。うん、さあ、とくとご覧あれ。ね、ウィス買ってもね、3桁でしょ。で、必殺で。わあ、19万でアタック低下もされても、きついわ、ほら。ね、いや、ディスってはないで。ディスってはないんだけど。いや、強いよ。いやー、ガードかダメージ系で欲しかったな。てか、ここ来ない強いの。ね。ここ来ない強いねや。あ、そうな。ちくしょったれやな。これ今何戦目、ほら、もうド忘れしちゃった、ほら。ほら、もうド忘れしたぞ。ああ、どうしよう。リンクかましたいな。今、ウイスキー出るかいけるんか。え、ウイスキーって、お前な。ウイスキーがお好きでしょ。ほらな。空気読めしよ。いてい。おい、ちょっと待てや。モナカでズドン、おい、ちょ、モナカでズドンさせ、マジで。モナカでズドン、ウイスカでモナカズドンさせて、で、この動画終わりにしよう。うん。残ってるし、だる、ほんまだるいな。まあまあ、ええやろ。次の悟空で、お前ら粉砕させてやるぜ。粉砕させてやる。さあ、ここでちょっとモナカ使おう。な。何戦目か忘れたけど。何戦目何戦目、もう HP やばいんやけど。これアクティブあったっけ、ところで、この僕。うん、わかった。あ、あるわ。これ見たいな。ちょっとこれ見たいよね。
見たいでよね。だからね、ホタね、ちょっとスキップするじゃん。ちょこいつにしこう。見たいな、いいね。ちょっと見させていただこう。Let's go。いいね。じゃあ、あともうモナカ使おう。モナカ変わってくれよ、変わってくれよ、変わるぞ。まあまあええんちゃう、10個12個、まあいいでしょう。じゃあ次のターンでもモナカ使っていこうな。ちょっとアタック値見させてくれ、俺にちょっと俺を驚かしてくれ。最低、レッツゴー。うわ、1800万で、これ。展開時で、モナカ持っていこう。やっぱ、魔人ベジータが、もう、スタメンから外れるんじゃないんかな。その必殺モーションの時間演出とかの、うんうん言い出したら、魔人ベジータの方が早いんかな。いや、どうなんだろう。ここで5000目系 ?5000 目系分かった、長い。あかん、またこれ言うたらっていじられる長いこうで、あ、そうりたんや、前やろう。次もモナカ使いたいわけやな。ただ先手弱いからな、どうなんでしょうか。あ、ピッコロで落とすんかね、そもそも確定回心だったはずじゃん。あ、ちゃうんかな、高確率回心だったんかい、覚えてねえな。まあいいや、そこ以来やろ。はい、追撃サンキュー。で次でモナカで、もう一回モナカもう一回見て、でこの動画終わりにしようやな。あんま先手くんなよ、頼むと空気読めよ。ああ、いけるな、よし、いいね、空気読んでくれたら最高じゃんね、最高じゃん。よし、じゃああともう変わってくれるかどうかや、変わってくれ。うんまあそんなもんよ、うん、そんなもんですわ、所詮そんなもんよ、ほんまに。もうサポートアイテムマジでだるいことすな。さあいけ、おい、打ってくんな、ほんで。まあ、得意属性やから。な。ひぃぃぃ、もうこれで終わろう。無理。もう。いやいや、楽しかった。ただ、この、ジュンさんに突っ惜しかったな。申し訳ないことをした。いや、申し訳ないことしたね。いや、お借りいただきありがとうございました、本当に。はい。まあ、いい感じっす。残る、残っていく、倒していく、よかった。はい。まあそんな感じで、ちょっとホーム画面に戻りますか。はい、まあそんな感じでね、今日はね、LR の新キャラ孫悟空をお借りしては、最強プライドのクーラー復活ステージで、遊んでみたという動画でございましたけども、貸していただいてくれたあのフレドさん、本当にありがとうございました。で、ジュンさんすいません。まあ、あれよ、強いです。ただ、その、なんだろう、ちょっと守りが弱いですか、まあ、僕の使い方のあれって言われると、まあ、そこまでなんですけども、まあ、天下一武道会では、素晴らしい、キャラかと思いますんでね、ぜひ天下一武道会も、来週か、開催されますんで、その時に、使ってみてはどうかなと、私は思ったところで、最後までご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。